こんにちは。じゃあね、続きをやっていきたいと思います。はい、ちょっとね、見た目がね、気になりだしたので、綺麗にしていきたいと思います。はい、今度はですね、JavaScript 今やってるんですけど、Index.html を開いて、はい、ちょっとね、私ね、この隙間が気になるんですよ。この隙間。これね、HTML だとデフォルトでこの隙間ね、聞かせてね、くれてるんだけど、ちょっとね、ピタッとしたいなと思います。ので、今回はね、はい、今閉じましたけど、もう一個フォルダを作って CSS ファイルをね、ここにぶっ込んでいきたいと思います。はい。CSS ファイルは見た目をデザインするファイルでしたね。はい。それをね、ちょっとやってみたいと思うんですよ。はい。じゃあね、クリックしてください。ここクリックして全体が青くなってる、四角い青くなってるのを確認したら、フォルダーを作ります。フォルダーをね、綺麗に分けられるかどうかがね、コツ。CSS っていうフォルダーにしよう。はい。CSS ってフォルダを作ったら、もちろん中身は空っぽだから、ここにね、ファイルを追加します。ポチなんて名前にしようかな。よくこれね、先生によって多分性格が出ると思うんですけど、先生の場合はカスタム .css こうします。ね、カスタム .css ってファイル名に先生がしました。重要なのはこの後ろ。.css っていう風にすること。で、シャープというアイコンだったね。はい、こんな感じです。うん。はい。で、これにね、みんなが学校でやってる CSS のルールを記述していくってことになります。けど、はい。あれです。HTML ファイルに戻りましょう。この CSS ファイルはフォルダの中にあるだけなんで、HTML は知りません。教えてあげる必要があるってこと。どこに書こうかな。ここか、ここにしよう。ここにしよう。JavaScript を読む上にしましょう。はい、じゃあ、ちゃんと目印つけましょう。スタイルシートとかね、書いておくといいかも。はい、じゃあ開業して、じゃあスタイルシート読み込むコードを書くよ。リンク、href。はい。CSS フォルダーにあるカスタム CSS。便利だねーって感じ。はい。で、あとお約束があるんですね。はい。スタイルシート。はい。ですよ。そして、タイプ。ここまでいるのかな。ちょっと長くなるから嫌なのよね。まあいいか。書いちゃおうね。一気に書いちゃいます。タイプ、テキスト、CSS。はい。そして、メディア。まあ、ここまでいらねえか。ここまでしとくか。閉じたくれなくて。スラッシュ。はい。こんな感じ。ちょっとね、長ったらしくなると思ったんで、ちょっと省略しちゃいましたけど、まあこんな感じ。ちょっと先生にね、聞いてね、ちょっと、こうしといたらいいかな。こんなのあんま嫌なんだけど。はい。これ省略できんのかな。省略したいね。はい。ここまで書けたら、ファイル、セーブってやりましょう。はい。で、読み込みがうまくいってるはずです。はい。うまくいってたら CSS を書き換えます。これね、動画を止めてこれ真似してね。はい。では、CSS ファイルか。CSS ファイルを開きます。はい。じゃあね、早速書いていきたいと思います。真似してみてください。ボディ要素にしよう。隙間をね、開けたくないので、いきますよ。ボディ要素にマージン、コロン、0ピクセル、セミコロン、パディング、コロン、0ピクセル。ってやるとね、隙間がこう変わるからね。はい。できたら忘れずにファイル、保存。どうですか、ピタッと隙間がなくなったよっていう話です。うん。はい。ここまでできればね、まあ OK です。はい。こうしておくと、まあ綺麗になったねって話です。じゃあ HTML ファイルに戻ります。はい。あとは心置きなくやっていけば大丈夫です。うん。で、上にある文字ね、これ邪魔だったら消してしまえば、保存します。
消してしまえばこんな感じになるよね。はい。もうこれだけでいいと思います。あとは、これ。画面いっぱいのサイズにキャンバスを変えたいねっていう欲望が出てきます。それは簡単。P5JS だから、これいらないね。カスタムで閉じちゃいましょう。スケッチ JS を開いて、はい、これ 320×320 ってやってるところを書き換えますよ。画面いっぱいっていう書き方は、これをね、Window Height。Window Height、Window Height、OK。これでね、保存してみましょう。待って、保存する前にちょっとこのぐらいにして、はい。じゃあ保存します。ファイル、セーブ。はい。こうすると、ほら、フル画面サイズのキャンバスになったよ。あとはもうみんながいつもやってるやつと同じです。ちょっといつもやってるやつやってみましょう。はい。ノーループにします。はい。そして、道路の中に、どうするランダムでなんか作る。レッド。i イコール0。i が100。i がプラスプラスってこうやっていつものやつ書いていけばいいだけです。レッド x がランダムの5つ。レッド y がランダムのハイト。画面いっぱいいっぱいレッドでサイズ。ランダムの、そうね、10から50までの大きさ。で、サークル書いちゃえばいいよ。x の y のサイズ。100個の円をバババババッと書く。セーブ。はい、こんな感じ。全部こっちいらねえな。こっち最初の円消しちゃいましょう。フィルムやっちゃおう。はい、こうやってどんどん消していきます。で、保存します。はい。ね、もちろん全部白になっちゃうよね。じゃあ、色も変えましょう。まあ、ここら辺からは多分みんなのがお手、あれかな。R イコールランダム255。ネット G ランダム255。ネット B がランダム255。で、フィル RGO。違う。フィルおめんどくさいね、これ。フィルで出たらこれね、エスケープキー押せばいいかな。RGB。はい。これでランダムの色になるはず。じゃあ保存します。はい、こんな感じ。カラフルになりました。はい。で、どんどんこんな感じでプログラムをね、書いていくことができるでしょう。セットアップとドローも簡単だよね。ここからの説明はね、あんまりいらないかもしれません。はい。こうすると作品をどんどんね、パソコンに貯めていくことができるようになってくると思います。はい。では、お疲れ様でした。